2016年ズルトレーダーのバイナリーオプションにおいて日本一から世界一に1億円近く投資をしていました。世界バイナリーオプションスペシャリストの濱岩先生です。現在ズルトレーダーは FX 投資となっております。今回ねバイナリーオプションのインジケーターやっとこれこそこれでか億万長者じゃないかなという、もう何回も何回も言ってますけどすいません、それほどお金稼ぎは難しいんです。これこそこのインジケーターで私は億万長者になれるんじゃないかというのが作れました。で、まだテストなんです。テストが通らないとダメなんですけども、バイナリーオプション15分にしてます。いろいろできますけど、で、勝率 91%、90%、82%、80% 以上の勝率を見て10個以上投資数があると。で、3日間ぐらいですね。ここ3日間で。10回ずつあると通過部分ね。で、1回の利益は50ピップス平均以上あるということね。で、何が一番いいかという決め方を見たんですよ。ただ、平均ピップス、そのシグナル出てからピップス差が多いほどやっぱり稼ぎやすいんじゃないかということでね。で、こういうの出ました。左側の方もちょっとやってるんですけど、1回目勝ちましたけどね。試験してるんですけど。こちらの方はね、ピップスはいくつだったかな、そんなに厳しくないんですよ。30ピップス以上にしたんですね。30ピップス以上で 65% 以上、投資数は30個以上にしたんです。他にね、多いんですよね。で、3つ出てるんですね。GBP、JPY、GBP、USD、GBP、AUD というですね。で、3つ出てるんです。他は全然見つかってませんよって。ただ30個ですね。ここはね、30個、30ピップス以上と。そう、30個出てくるんですね。これとは10個以上じゃないと、下げないと出てこないです。それでね、これこそ、億万長者になれるかなというのです。 FX でも通用しますからね。バイナリーオプションで稼げれば FX も通用するから同じですね。で、バイナリーオプション難しいですから、一番難しいですから、ね、こっちは大きく 10個、 N は N 個ね、10個以上ありますかってこのシグナルがね、それでハイアンドローの 15M 用ね、15分用って書いてますでしょ。これでこそ億万長者かな。本当に大変ですね、お金稼ぎって。もう困難極まるもんですよ。 YouTuber で売れてる人は八百長に見えますね。お金稼いでる人、テレビで稼いでる人、誰でも八百長に見えますね。私にとっては YouTuber でアクセスだけでお金が取れるなんて、そんな楽なことはありゃしない。不正みたいな感じに見えますね、私にとってはね。本当に難しいですよ。仕事の中で最も難しいんじゃないですか、投資の仕事はね。今度こそ濱岩先生は億万長者になれるかな。今日風呂入るのやめた。明日、今日風呂入るのはちょっと怠けますね。
体壊しちゃった。仕事で一日風呂ちょっと、シャワー浴び、風呂は浴びたいんだけどね。あ、すいませんね。あ、悪いね。足がね、血行が悪いんですよ。足にね、ちょっとね、血液が循環しにくいんですけど、他が足んないから、少なくなっちゃってるな、足に。他のところに血液循環、だからね、バイパスはしちゃいけないの。これがね、足にバイパスしちゃいけないの。というと、足に栄養取られちゃうでしょ。体の方も不足してるんだよね。で、そういうことで、足にあんまりね、血液は循環しないんですよ。で、普通バイパスしてね、やればいいってもんじゃないの。わざと自然にそうなってるのって、足にあんまりエネルギーを送らないでくれって。他の体、上の体に血液が不足してるっていうね。ということです。単なる困っちゃうね。心臓ちっちゃいからさ、これどうですかね。ちょっと時間がなくてね、これ渋の子でしょ、この勝ちでしょ、これも勝ちでしょ、これも勝ちでしょ、これも勝ちね。今後出てくる範囲ではほとんど全部勝ったよね。ね、今出てる範囲では全部ここで勝った。90% だからね。これはだけだね、きっと。負けてるのは。そうみたいな。自分は何でも、自分なら何でもいいんだよね。何でもね、これが 80%、 このとこでも負けてんだな。これを見ればいいんだな。これ見るとさ、頂点全部打てば勝ちみたいな感じするな、これ。これじゃないと。これだけダメか。これだけダメだ。どうだろう。ギューソンが出てきてね、ギューが出てきてね、鼻毛剃ったから鼻毛はいいんだけどね、立ち上げないといけない。
これでずっとやってみようか。ね。これでちょっと左の辺をこれで動かしてみようと思う。ね。こういうのがいいかなと思います。30個の方がいいかな。どうする？ 30 ピップスって多いのでやってみますか。ね。で、ダメだったらこっちにしてね。シグナル数少ないんですよ。ちょっとね、おトイレ行ってくる。で、こうですよね。だけど、こんなシグナルが少なくなっちゃうっていうのは問題もあるんですね。これだけ通過口があって、3つしかないんだね。問題があるね。こんな出てこないのかな。怖いんだよでしょ。難しいね。まあ、これテストをやめてデバッグしたいね。これちょっと置いとこう。これ動かしちゃうとちょっと仕事できなくなっちゃう。ね。